皆さん、はじめまして。大阪府のプレイズレポーターのエレベートチャーチ伝道師の小島です。今回は3月15日のインヒムライブ2014のレポートをいたします。このライブは3月15日、大阪府堺市北野田のベルフィル北野田メインホールでノンクリスチャンを対象に行われた伝道ライブです。特に若い世代をターゲットにこのライブを取り行いました。当日は200名ほどの方が来てくださり、ノンクリスチャンの方も多く来てくださいました。今回のテーマはカイノス・ニューというテーマで、メイン聖句は第2コリント5章の17節で、誰でもキリストのうちにあるならば、私たちは人生を新しくされるということを前面に押し出し、それぞれのアーティストがその喜びと感謝を様々なアートや自分の賜物を通して表してくださいました。特にメッセンジャーとしてお呼びさせていただいた高砂教会の小森光三先生が、ご自身が福音と出会われたその体験から、人生が根底から新しくされるという希望を大胆に語ってくださり、多くの方々が涙を流し福音に応答していく姿が印象的でした。主催者側のエレベートチャーチのある一人の女の子は、7年ほど教会に来ていましたが、イエス様を救い主として受け入れることがまだできていませんでした。しかしこのライブ中に神様に触れられて信仰告白をすることができました。さらに彼女の夫も同じタイミングでイエス様のことを受け入れることができました。インヒムライブは今年8回目でしたけれども、特に今年は教会員の一人一人が祈りと御言葉に開かれていく、そのようなシーズンでのライブでした。本番中も常に誰かが鳥なしの部屋で鳥なし続け、とにかくイエス様ご自身を慕い求めていく中で、私たちはこのライブのために、また来てくださっている一人一人のために祈り続けました。今までとプログラムやアーティストの方々はあまり大きな変更はなかったんですけども、神様の豊かな臨在がそこにあり、主ご自身が人々に触れてくださっているということを、私たちも深い感動を覚えながら使いさせていただくことができて、非常に深い感謝を持ちました。救いやリバイバルそのものではなく、それを与えてくださる主ご自身をまず私たちは求めていくことの重要性を、このライブを通しても教えられました。今、多くの若者たちがイエス様をご自身に植え替えて慕い求め、自分をイエス様ご自身に捧げていくというような姿が見られています。そしてその中で多くの救いと神様の御業が表されています。私たちは神様の与えてくださる救いとリバイバルを求めて、さらに神様ご自身を慕い求めていきたいとさらに願わされました。以上、大阪府から小島がレポートをいたしました。